でも本当私も学生とかにもよく申し上げるんですけど、ネイルだけで見てたらダメだよって言って、はい、これはもう一つのツールだしパーツなんだから、はい、トータルで完成しなければおかしなものですよね。そうですね、うん、だから、本当に例えば昔だったら秋の新色が出た、春の新色が出たとか、ファッションもそうですけど、まあ、あれは例えば私たちのように業界にいる人たちだと、はい、もう冬物が今例えば今本当に寒い時のコートとか出ちゃってるこの時期に、はい、実は例えばミラノコレクションとかなんとかっていうのはもう次の月の夏とかそういう次の越して の冬のものをもう要するになんていうの仕掛けてるっていうか、こういうやってる時期ですもんね、はい、そうですね、はい、もう実際コレクション自体はもう今もう来年の冬のものはもう終わってますから ねもう今インターネットでも発表されてる状態ですから、もうその時点で、もう1年前のことを彼たちはやるので、はい、だからもう2年後のもう秋冬の思考がもう今あるんですね、彼たちのデザイナーの中では。本当にそういう意味でのやっぱりトレンドというのはやっぱりトレンドセッターというんですかね、やっぱり彼らたちの、やっぱり世界っていう世界観というのはすごいですよね、はい、だからまあそれこそグローバルになってね、いろんな情報とかいろんなものも見れますし、はい、例えばネイルのサイトでも本当にヤフーとかじゃなければグーグルとかに出たら出るとか、はい、でそういう風だから、まあ、いろんな意味で雑誌も含めてだけど、そのこの年のなんとかとかそういうことを、まあ、その核としてなってるものはあるんだけど、それ一本ではもうどうすることもできない、いろんな幅があるっていうかね、そういう感じですね。そうですね、はい、しかも昨日実はレオインに伺ったらさっきの話じゃないですけど、お客様本位の原田さんなのでパーマをかけてくれと言ってかけられませんって言われて、その髪はいけませんって言われて、傷んでるの今かけてもどうすることももっと傷むだけですって言われて、かけてもらえなかったのね。いや、僕もやっぱり髪の毛を触る上で、はい、美容室っていうのは結局髪の毛をこう引き算しかできないっていうんですかね、うんうん、切ることも引き算ですし、なるほどなるほど、パーマかけること、カラーリングすることっていうのもダメージっていう部分でいくとマイナス部分、あ、なるほど、素晴らしいな、はい、はい、になるんですけども、まあ、ヘアトリートメントだったりとかヘアケアっていう部分でプラスはできるんですけども、うん、やっぱりそこのマイナスとプラスで、うん、プラスマイナスゼロにする、うん、美容院は、うん、ではなくやっぱりプラス1して帰っていただく状態にしていきたいっていうのがやっぱりあるし、はいはい、やっぱりちょっと少し、まあ、髪の毛の状態からして、まあ、健康不健康というとあるとしたら不健康の状態につけるお薬を出すべきなのに、うん、お薬ではなくまた逆効果もっと悪化するようなものをやってしまう、それはやっぱりデザインを求めるがゆえになんですけども、やっぱりその中での信頼関係を作りながらお客様とですね、やっぱり髪の毛をいい状態にしてから、うん、その状態からパーマだったりとかいろんなカラーリングだったりとかをすることによってもっと幅がたくさん広がりますよ、うんうん、でもっとそれによってお手入れが楽になりますよっていうような打ち出し方を僕は心がけてサロンをしてるんですけど、やっぱりその中でお客さんとかでもいやもういいからやってっていう人お客さんもいますけど、はいはい、僕はやらないようにしてます、はいはい、素晴らしい。それ例えばそのアーティストマインドと経営者と辛いよねだって売り上げが言葉が悪いんですけど、そうですね、はい、私ネイルの子たちもいつも言うんですけど、やっぱり今おっしゃったみたいに、うん、お爪の状態でどうしてもできないけどやってって言われた時にそれをしたことによってもっとダメージがひどくなって、強いて言えばそこでこういうふうにやったからこうなっちゃったってなった時に、うん、もっとひどいマイナスでこちらに返ってくるの で、 そうです。その日は、はい、例えば一度、まあ、変な言い方ですけど今日はご予約はこれだけやって売り上げはこれだけと思ってもこれできないなと思ったらもう逆に帰っていただく、帰っていただくっていうか、これはできないので例えば皮膚科で相談してくださいとかね、うん、そういうことをご提案させていただいて、でいい状態になったらまたいらしてくださいってことを申し上げるんですけど、はい、それと今一緒でね、そうですね、うん、本当にできることとできないことっていうんですか、うん、やっぱりそのやってあげたい気持ちはあるんだけども、やることによって大変なことになるということがちゃんと把握していた状態でいいものをいい状態でちゃんと提供するっていう、うん、でやっぱり
1回や2回ぐらいのお付き合いであれば別にやっても問題ないかなと思うんですけど、やっぱり僕はやっぱり長年長いこと今お付き合いいただいているお客さんが本当にそうですね、13年間とかもう顧客でずっとついてきていただいているお客様とかたくさん多いんですけど、やっぱり長いことやっぱりそのお客さんとお付き合いをしたいから、やっぱり一発屋ではなくてすぐ帰れるっていう風ではなくて、やっぱりまあ、長い時間をかけて1年スパンだったりとか半年スパンとかで見てその人のきれいにしていくっていうのがやっぱりまあ僕たちの本来の仕事のあり方かなと思うので、はいはい、やっぱりそこに忠実にやっていけれればなと思いますね、はい、素晴らしいわね。それが本当のまあ信頼関係というかいわゆる顧客様ですよね、うんはい、なるほどなるほどごめんなさい、そんな、そうなんだ失礼します、ごめんなさい。そうか、なんか昨日この髪の毛がもうちょっと伸びて先ほど10センチぐらい傷んでるところをカットした状態でパームかけましょうっておっしゃってくださってなったんですけどでも朝またセットしていただいて、はい、でもなんかやっぱりねツヤツヤで気持ちが良かった昨日、はい、なかなか用意もね本当に行く時間がなくてね本当に忙しい本当にだから夜中やってくれてるとこないかしらと、はい、うちやりますか、ね、ありがとうございます、はい、時間だお客様によってはシャンパン瓶で持ち込む人がいるらしいじゃないですか、まあ、それ聞きましたけど、はい、某方が お聞きですか、その方あなたのことよ初めてでした、ね、そう、はい、でもシャンパン片手にグラス2つぶら下げて、はい、そのままで持ってきました素晴らしいまあでも本当そういう本当にある意味カスタマイズされた空間もお客様とのやり取りもそうですけど、はい、ありがたいですよね、はい、そうですね、ご本人はとても大変だと思いますけど、だけど本当本当ありがたいね、そうなんだ、なんか嬉しいわ返信できてうまいこと負けたね今日も私自分で言うのもなんですけど、いやいやいやまた新たな自分で、そうそうそう、私ねベリーショートにもしてみようと思うの実は、あベリーショートですか、そうだけどベリーショートってすっごい大変じゃないですか本当にね、もう1週間に1回ぐらい行かないといかんよね、それを保とうと思ったら本当にそうですね、うんうん、だからねちょっとこのぐらいで、しかも秘密のテクニックでシワも伸ばしていただいてるので、ね、内緒だねこれはちょっとねこれそうテクニックなんですよ、はい、テクニシャンってお呼びしてよろしいんでしょうかって感じかなそっか、なんかでもすごい一度本当にやっていただきたかったし、私はいつも原田さんのヘアスタイルは出来上がった状態で例えばパーティーだったりなんかいらしてる方とか、まあ、そこでアーティストとして証言される方の出来上がったものを見てるので、まあ、お店はねギャラリーとかオープンの時とか行かせていただいたりして、はい、存じ上げてましたけど、なんかもうじーっとこうやって髪持ってやめときましょうって昨日黒田さんダメですやめときましょう、はい、パーマはやめましょうとか言われて、まあ、ありがたかったですわ、いやいやそういう意味では髪だけでなく人生も見て見たくないかわかりました今下の方に URL が出てますので、はい、そこで、ね、行っていただいてお店の方ご予約でね、そうですね、はい、はい、もしよろしければ、ね、はい、いただいたらワンちゃんも待ってますし、はい、イケメンが何人かいらっしゃるのね、イケメンがアシスタントの方がね、はい、僕除き2人おりますそんなことない、あ、じゃあフルメンバーだったんだ、はいね、男3人状態でむさ苦しいですけどね、うん、でもそういう、まあ、アーティストとしての譲れない部分っていうのも、はい、本当に例えば経営等するとなったら大変だけど、その譲れない部分ってすっごい大事ですよね、はい、やっぱり人間関係だと思うので、やっぱりこう真摯な気持ちでなんていうんですか、その型をきれいにしたいという思いが伝われば、やっぱり、まあ、伝わる人には伝わると思うので、やっぱりそういうお客様の状態でうちはいいかなってすごく思います、はい、素晴らしいよね、はい、安
生してお任せでできる、その原田さんのところもぜひ行っていただいて、はい、あのいろいろご相談、ご相談、とにかくご相談していただくのが一番いいよね。そうですね、うん、本当にあの相談だけでも全然結構ですし、はい、それこそ本当プロフェッショナルなんでね、こうだから昨日の私もそうですけど、ごっそり髪を抜けるんだけど変じゃないとかね、やっぱりそういうことをあのご相談していただきながら、はい、ぜひぜひ原田マジックにあのちょっと身を任せて、心も任せるかな、な、うん、はい、そうそう、大丈夫、マインド、マインドよね、はい、そういうまあ任せていただいて、ぜひ、はい、あのお出かけいただければと思います、はい、で実はね、あの私もそういう意味ではご自分磨き、それからまあ、あの今後いろいろそれこそ原田さんにもご相談乗っていただいて、あの私のレッスンとかの内容とかもね、いろいろあのいいものにしていきたいなっていうふうに思ってるんですけど、実はの結婚のね、はい、結婚願望の方多いじゃないですか、私を含めてそれで、まあ、あの前回とか前々回出ていただいてるんですけど、ファーレンっていう新しいそのコンセプトを持った結婚 の, あの支援の会社があの立ち上がりました。そこであの自分磨き、まあ、いわゆる昔の花嫁修行ですね。昔は私たちの時代は本当に お嫁に行く前にはお茶を習いに行き、はい、花を習いに行きっていう風だったんですけど、まあ、いろいろライフスタイルも変わりましたので、あのそこでこう自分磨きをしながら、自分磨きながら結婚する、その自分のライフスタイルもこう見据えながらお相手も探しましょうというところ、素晴らしいところができました。それは、ファーレンというのも名前で、前回前々回の社長さんにも出ていただいてますけど、そこでね、実はあの耳寄りなお話ということで、11月12月は、その自分磨きの、まあ、プライムレッスンって言ってるんですけど、そのプライムレッスンがね、レッスンフィーが無料で体験できるんですよ、うん、すごいですね、うん、でファーレン の, あのお部屋を使ったり、あとお料理なんかはお料理教室を使ったりしてね、で、まあ、名古屋を代表するあの私はさておいてですけど、あの素晴らしい方たちがあの講師として、名を連ねていらっしゃいます。これはね、あの、先月私がさせていただいたジェルネイル の, あの体験レッスンなんですけど、たくさん来ていただいて、皆さんこうやってあの仕上げて帰っていただくんですね。でネイルの他に、ワインの勉強だったり英会話だったり、それから表情筋ですね、やっぱりお顔の表情がね、あの、はい、最初第一印象ですもんね。そうですね、うん、表情筋 の, あの勉強だったり、それからあとはね、あのヨガだったり、それからお料理教室もあるの。お料理教室、私も独身なので行く、行けますっていうのはね、あの独身女性のみ限定で、無料レッスン、体験レッスンということなんですね。それであの少し、お教材費はかかります、それぞれかかりますけど、そんなにあの高額ではありません。あの2000円とか1500円とかそのぐらいなので、一度ファレンの方に訪ねていただきますと、11月と12月はあの独身女性限定ということで、無料レッスンが夜のだいたい7時ぐらいからですから、会社の帰りとかも寄っていただけますし、またあのお母様と2人とかでいらしてもいい、はい、うん、お料理なんかもいいですしね、英会話もママは海外旅行とかね、そういうのありますし、そういうのもあるので、ぜひぜひあのファーレンの今、URL が出てますので、そちらの方を見ていただきますと、プライムレッスンも載っています。あの今後その、会員様になられた方はポイント制で無料でレッスンと受けていただけるんですけど、今回はあの無料体験レッスン、オープニング の, その特別キャンペーンということで、あの無料の体験レッスンを受けていただきます。でも体験レッスンって言ったら内容はあの本レッスンと変わらないんですよ、はい、うん、でなんかこうあの自分にこう自信を持っていただくためとかね、今先ほどおっしゃったようにご自身の魅力を引き出して、自分を知らないこと、知らない自分、あこういうとこがあったのかとかいうのもあるし、で何よりもなんかそのただただ相手を探すとかじゃなくって、やっぱりね、相手を、女性も男性もそうですけど、ご自分にあの自信を持つっていうかね、うん、そうしないとなかなか引っ込み思案になっちゃうでしょ。そうですね、うん、だから、はい、あのぜひぜひあのこちらの無料体験の方今やっておりますので、あのファーレンの方の URL、 名古屋結婚ファーレンとか入れると出ますので、あの
ご参加いただきますよ、まだ私はね、講師の先生の面、素晴らしいですね、うん、本当に素晴らしくって、はい、習えないですよ、私は別ですけど他の先生方、うん、本当に習えない方たちなので、ぜひぜひ、勉強していきましょう、ご一緒にということで。